皆さん、こんにちは、かつやです。ということで、今日は、僕のヘアスタイリング、スタイリングですね、について、ちょっと動画にしていければなと思ったので、早速、紹介していこうかなと思います。まずね、朝は、シャワーに浴びるか、もう、水槽、なんつうのこういうの。わかんないけど、水、蛇口に頭突っ込んで髪濡らすか、霧吹きで、なんか寝癖がそんなすごくない時は霧吹きでやるか、その3つなんですけど、今日はもう、がっつり濡らしちゃってからのスタイリング紹介にしようかなと思います。じゃあ、とりあえず頭突っ込みます。はい、ということでね、頭濡らしていこうと思うんですけど、まあ寝起きというか、朝起きた状態はだいたいこういう感じですね。ちょっとやっぱもう癖がついちゃってるんで、分け目分かれちゃってるんですけど、まあとりあえず、全部濡らしてスタイリングしていこうかなと思います。はい、頭濡らし終わって、とりあえずタオルで8割ぐらいタオルドライします。これがほぼ大事っていうか、タオルドライがめちゃくちゃ大事ですね。もうほぼタオルで乾かすぐらいのイメージでやってあげてもいいと思います。はい、こんな感じで。僕結構癖っ気なんで癖出ちゃうんですけど、次ドライヤーですね。ドライヤーの当て方についてやっていきたいかなと思います。で、僕はこのドライヤー使ってます。結構風量強いやつ使ってます。で、まず最初にこうやって上げて、この眉頭の延長線上、僕はだからここに分け目を取ります。ドセンターっていうよりちょっと、ほんのちょっとずらして取ってます。で、こんな感じかな。こうやって櫛使ってあげてもいいんだけど、櫛使うと分かりすぎて生え際が見えちゃったりもするんで、僕は最近こうやって手で取って、この辺ジグザグさせてますね。こうやって、はい、ジグザグさせてから乾かします。で、コツとしてはドライするときは片方ずつ、ある程度最初はもうこうやってまんべんなく乾かしていいんですけど、ある程度乾いてきたなと思ったら、こうやって片方ずつ押さえながらドライヤーしてあげると、すごいうまくいくかなと思います。でもとりあえず一番大事なのはこの辺の根元のドライになるので、根元のドライは指2本3本ぐらいでこう引っ張ってあげながら乾かすと根元すごいふんわりするので、やっていきたいと思います。はい、こんな感じでドライヤー終わったんですけど、ちょっと見てもらったら分かると思うんですけど、こういう風にドライしてたと思うんですけど、こう根元に当てながらこのラインを作りたいので、それに沿ってドライヤーというか風を当たるようにしてあげると、僕は癖とかもありますけど、僕はうまくいくんで、そういう風にやってます。次ですね、ドライヤーがもう終わったので、スタイリング剤をつけていきたいと思います。基本的にあんまりスタイリング剤はつけないことが多いので、まあ、タオルドライして根元にワックスチョンってつける、根元この辺にか、オイル、ヘアオイルをちょっとつけて、なんかウェッティな感じを出すっていうスタイリングが好きなんで、まあ、服とかその用途に合わせて僕は変えていくんですけど、とりあえず今日はちょっと、いつも普段やってるようなオイル、ベビーオイル使ったスタイリングにしていきたいかなと思います。はい、使うのはこのプロダクトとベビーオイルですね。で、プロダクトとベビーオイルを混ぜて使うんですけど、僕はそんなになんか、なんかスタイリングしてるなっていう感じがあんまり好きじゃないので、自然な感じが好きなんで、このベビーオイルをほんと半プッシュぐらい、半プッシュも僕はいかないぐらいかな、ほんとね、まあ、半プッシュ3分の2プッシュくらいを取って、まずちょっと手に広げていって、
その後にプロダクトを人差し指ちょんぐらい、こんぐらいかな、これ見えない、まあ、こんぐらい取って、で手に全体なじませていきます。で前髪につけすぎちゃうと、すごい髪質的にも、自分の髪質的にも落ちてきちゃうんで、僕は基本的に後ろ横つけ、全体つけてから最後にちょこっとだけ前髪にのせます。ではやっていきます。最初はこの横ですね、横から後ろ、まあ後ろから横はどっちでもいいんですけど、僕はもう髪長いんでこの辺はざっくりつけていきます。毛の流れがこういう風に後ろに行くようにしていきます。で前は本当にこんな感じで、もう軽くね撫でるぐらいが僕は好きです。で、あんま本当に本当にスタイリングって言っても全然変わんないんですけど、ただちょっと光当たったところで見ると変わってるかなぐらいがちょうど良くて、まあこんな感じですね。もう本当に大事なのはドライヤー、ドライタウ、タオルドライとドライヤーのドライになるんで、まあそんな感じですね。使ってるのはプロダクトとベビーオイルですね。普段のスタイリング。まあ日によってはなんかワックス、アルミのワックス、あと他に使ってるのがこれですね。アルミのウェットワックスを使うときはあるんですけど。まあ、これもなんか日によってとか気分によって服装によってチェンジしていきます。はい、こんな感じで僕のスタイリングは終わるんですけど、結構なんて言うんだろう、サランとした感じのスタイリングが結構好きなんで、このラインとかねすごい好きで、そうこうやって撫で上げた時にすごいいい感じなスタイリングになるように。で人によってはやっぱり髪質とか鉢回りとか結構張っちゃいやすい人とかいると思うんで、そこら辺は自分の髪の特徴を理解しながらやるのも大切なのかなって思います。まあ、僕はこんな感じのスタイリングですね。はい、というわけで今日の動画は以上になるんですけども、僕は結構本当にね、ずっとここ2年間ぐらいずっとセンター分けしてて、もうスタイリングだったりとか結構朝のドライとかすごい簡単に終わっちゃうんで、まあそんなに参考になるかどうかはちょっとわかんないですけど、まあよかったら使ってるベビーオイルとプロダクトとかすごいおすすめなんで、混ぜ合わせて使ってみてください。はい、てな感じで今日の動画は終わりにしようかなと思います。次の動画もお楽しみに。バイビー。よう、いやいいわこういうの。